してくるということになるでしょうね。まあ走り出してまだ10分経ってないので、そういう意味で、あとはマシンのチェックという意味で、そのポテンシャルチェックをしに行ったラップで、まだ2分6秒以内出していたのが高橋拓実ということになりますが、さあ、現地でね、高橋拓実が